私あなた様に一度。そうかな。はい、皆さん、こんにちは。ラペラのなぎさです。よろしくお願いします。さあ、今日はアニメで日本語トレーニング、三方少女というアニメ映画を見ながら勉強していきましょう。それでは、今日のアニメの紹介です。難しい言葉は画面の上に出ていますので、皆さん参考にしてください。英語の訳がついています。さて、この三方少女。三方とは算数の昔の言い方です。三方の得意な少女、千葉明の成長物語です。300年ぐらい前の江戸時代の話です。得意は上手ということですね。それでは今日のキャラクターを紹介していきましょう。主人公の千葉明、町医者の娘です。そして山田多門、彼は武士です。武士は侍です。江戸時代の日本は階級社会でした。千葉明は町医者の娘で、山田多門は武士でした。それでは今日の場面を見ていきましょう。ある雨の日、秋のいる家の前で、武士の多門は雨宿りをしていました。多門は傘を持っていなかったんですね。秋は多門に声をかけます。それでは今日の単語を見ていきましょう。発音練習をしてください。私の後に英語の訳が出ます。皆さんはそれを見て私の後に発音していきましょう。雨宿り、雨宿り。拙者、拙者。近所、近所。様子、様子。小ぶり、小ぶり。読み書き、読み書き。結構、結構。皆さんはこちらの画面をスクリーンショットを撮ったり、メモを取ったりしてアニメを見ながらチェックしてみてください。それではまず1回目を見ていきましょう。1回目の目標は大体のストーリーがわかることです。見た後で質問に答えましょう。2つの質問があります。秋は多門に会ったことがありましたか？ 2 つ目の質問。秋は多門に何をお願いしましたか？それでは皆さん見ていきましょう。何か。これはどうも失礼。雨宿りをしていたもので。あら？私あなた様に一度お目にかかりました。そうかな。拙者には覚えがないが。先日この近所でどこかお家を探していられるご様子で。ああ、あの時の。拙者は山田多門と申す。雨も小降りになってきた。これにてごめん。あ、山田様、お願いがございます。子供たちに読み書きを教えてやってくださいませんか？雨が止むまでで結構ですので。いや、それは困る。いや、拙者も教えたいのだ。しかし。はい、わかった。手伝おう。雨の止むまででよろしいな。ええ、ありがとうございます。あちらからお入りください。はい、ご挨拶しましょう。先生、よろしくお願いします。はい、皆さんいかがでしたでしょうか？それでは1回目、大体のストーリーがわかるという目標。皆さん大丈夫でしたか？それでは見た後で質問に答えましょう。1、秋は多門に会ったことがありましたか？はい、会ったことがありました。秋が言いました。先日この近所で。そして多門が言いました。ああ、あの時の。多門は秋に会ったことを思い出したようでしたね。それでは次の質問です。秋は多門に何をお願いしましたか？子供たちに読み書きを教えることをお願いしました。
それでは皆さん、2回目を見ていきましょう。2回目の目標は、ターゲット文法を聞いてわかることです。字幕に穴があります。何と言っていましたか？穴は8つあります。今日のターゲット文法は、謙譲語、尊敬語、丁寧語です。今日は日本語の特徴の一つ、敬語をしっかりと聞き取る練習をしていきましょう。それではどうぞ。何か。これはどうも失礼。雨宿りをしていたもので。あら？私、あなた様に一度お目にかかりました。そうかな。拙者には覚えがないが。先日この近所でどこかお家を探していられるご様子で。ああ、あの時の。拙者は山田多門と申す。雨も小降りになってきた。これにてごめん。あ、山田様、お願いがございます。子供たちに読み書きを教えてやってくださいませんか？雨が止むまでで結構ですので。いや、それは困る。いや、拙者も教えたいのだ。しかし。わかった。手伝おう。雨の止むまででよろしいな。ええ、ありがとうございます。あちらからお入りください。はい、ご挨拶しましょう。先生、よろしくお願いします。はい。皆さん、いかがでしたでしょうか？ 2 回目の目標。ターゲット文法を聞いてわかる。皆さんできましたか？字幕に穴がありました。何と言っていましたでしょうか？穴は8つありました。番号の1から8はアニメの中で出てくる順番です。それでは見ていきましょう。まず、謙譲語。お目にかかりました。会いましたという意味の謙譲語です。そして4つ目に出てきました。拙者は山田多門と申す。私は山田多門という。申すは言うの謙譲語です。はい。それでは次のターゲット文法を見ていきましょう。次は尊敬語です。どこかお家を探していられるご様子でと言いました。探していられるは探しているの尊敬語。ご様子のごは様子という名詞を丁寧に表す丁寧語です。丁寧語についてはこの後見ていきましょう。尊敬語にはいろいろな形があります。次の尊敬語はお入りください、入ってくださいの尊敬語です。このように尊敬語にはいろいろなパターンがありますので、この後詳しく見ていきましょう。それでは次のターゲット文法を見ていきましょう。次は丁寧語です。ご様子。様子という名詞を丁寧に表すために、名詞の前にご、様子の前にごをつけてご様子と言っています。次はお願いがございます。ございますはありますの丁寧語です。よろしいなのよろしいはいいの丁寧語です。ご挨拶しましょう。ご様子のごと同じく挨拶という名詞を丁寧に表すためにごをつけています。それでは敬語について詳しく勉強していきましょう。アニメの中ではまず謙譲語、次に尊敬語、そして最後に丁寧語を見ていきました。敬語には3つの種類があります。まず尊敬語は目上の人、自分より年や地位が上の人が何かをするときにするの部分を尊敬語にします。目上の人がします。
しますの部分を尊敬語と覚えましょう。そして目上の人と話すとき、言葉の形が変わります。この3つの敬語を使って言葉の形が変わっていくということですね。秋が多聞に話すとき、尊敬語、謙譲語、丁寧語、この3つを使って話していました。それでは謙譲語はどういうことでしょうか。謙譲語は私がします。このしますの部分を謙譲語にしなければなりません。それでは目下の人、つまり自分より年や地位が下の人たちに対して話すときはどうでしょうか。アニメの中では子供たちにという言葉が出てきていましたよね。目下の人に話すときは敬語は使いません。実際に子供たちと話す場面はありませんでしたが、子供たちに対して何かをしてくださいという表現がありましたよね。それでは謙譲語について詳しく見ていきましょう。謙譲語は目上の人。この場面では多聞へ、自分のアクションに使っています。自分とは秋が話しますから秋のアクションです。あなた様に一度お目にかかりましたと言いました。会いましたの謙譲語です。それではここで敬語と階級社会についてお話しします。三法少女の時代は江戸時代です。この時代には身分制度がありました。身分制度や階級社会は難しい言葉なので英語の訳を出しています。画面の上の方を見てくださいね。この時代は武士、つまり侍が一番偉い人たちでした。そしてその下に農民、職人、商人という人たちがいました。農民は村に住んでいて、職人や商人は町に住んでいました。町医者の娘である千葉明は職人や商人の人たちと同じレベルということになりますね。そして山田多聞は武士でした。ですから多聞は秋より目上の人ということになります。そして知らない人と初めて話すときも敬語を使います。ですので秋は多聞に話すとき敬語を使って話していましたね。それでは謙譲語と尊敬語について見ていきましょう。謙譲語は目上の人、多聞へ話すとき、自分、秋のアクションに使っています。秋はこのように言いました。あなた様に一度お目にかかりました。私はあなたに一度会いましたという意味です。会いましたを謙譲語、お目にかかりましたと言っています。今の人は言いませんが、この時代の人はあなたに様をつけてあなた様と丁寧な言葉を使っていました。それでは次に尊敬語を見ていきましょう。尊敬語は目下の秋が話すとき、目上の人、多聞のアクションに使っています。秋はこのように言いました。どこかお家を探していられるご様子で、お家を探しているのは多聞です。多聞がどこかお家を探している様子でしたという意味を尊敬語を使って表現しています。それでは次に謙譲語と尊敬語を見ていきましょう。特別な謙譲語。会います。お目にかかります。言います。申します。食べます。飲みます。召し上がります。このように動詞の形が
全く違う形に変わる特別な謙譲語というのがあります。あなた様に一度お目にかかりました。これは会いましたの謙譲語ですが、動詞の形が全く違いますよね。そして次に尊敬語を見ていきましょう。受け身形と同じ形の尊敬語になっています。探しているを探していられる。どこかお家を探していられるご様子でと秋が言っていましたね。受け身形は別の動画で詳しく紹介していますので、この動画チェックしてくださいね。それでは謙譲語と丁寧語を見ていきましょう。拙者山田多聞と申す。私は山田多聞と言いますの意味です。申すは言うの特別な謙譲語でしたね。そして拙者は私の意味ですが、これは侍だけが使う特別な言葉です。そして秋が言いました。お願いがございます。お願いがありますの意味です。ありますの丁寧語がございます。そしてでございますの形になると、これはですの意味になります。それでは次に丁寧な依頼表現と目下への授受表現を見ていきましょう。ちょっとタイトルが難しいですけど簡単です。秋がお願いがございますと言いましたね。子供たちに読み書きを教えてやってくださいませんか？これが秋のお願いです。子供たちは目下の人たちです。目下の人に何かをするとき、動詞手形やりますで、教えてやりますという形になります。そしてこれに丁寧な依頼の形がつきます。動詞手形くださいませんかで、教えてやってくださいませんかという形になります。その後にこう言いました。雨が止むまでで結構ですので、結構ですはいいですの丁寧語です。このように丁寧な依頼表現、手くださいませんか？それと合わせて子供たちという目下の人に何かをする。目上の人が何かを目下の人にするときの形。教えてやります。手やりますという形が一緒に使われています。それでは尊敬語を見ていきましょう。尊敬語と一緒に丁寧語も使っています。多聞が言いました。雨が止むまででよろしいですな。秋が言います。ありがとうございます。あちらからお入りください。はい、ご挨拶しましょう。多聞のよろしいですなのよろしいは丁寧語です。良いの丁寧語でよろしいとなります。そして秋が言いました。あちらからお入りくださいをどうしますけください。お入りください。これで尊敬語の形になります。さっき見た尊敬語は探していられる。受け身形と同じ形の尊敬語でしたね。この形はどうします系のますを取っておをつけて、後にくださいをつけてお入りください。この形で尊敬語となります。尊敬語にはいろいろな形があります。このお入りくださいのパターン、そして受け身形探していられるのパターン、この2つのパターンを今日は覚えておきましょう。そして秋が最後に言います。子供たちにはいご挨拶しましょうと言いました。ご挨拶のご、これは先に出てきたご様子のごと同じ丁寧語です。名詞の前について
その名詞を丁寧に表現する敬語となります。あら、私、あなた様に一度お目にかかりました。お目にかかりましたは特別な謙譲語で会いましたの意味でしたね。あなたを尊敬し、丁寧に言うためにあなた様と言っています。今の人は言いませんので注意してください。先日、この近所でどこかお家を探していられるご様子で、探していられるは受け身形と同じ形の尊敬語でした。探しているの意味ですね。ああ、あの時の。拙者は山田多門と申す。ああ、あの時会った人ですね。私は山田多門と言います。言いますの謙譲語、申すが出てきました。このシーンでは、多門は先日、秋に会ったことを思い出したようですね。あ、山田様、お願いがございます。ございますは、ありますの丁寧語でした。子供たちに読み書きを教えてやってくださいませんか？目下の人に目上の人が何かをしてあげる時の表現でした。そして丁寧なお願いの仕方をしています。てくださいませんかという表現ですね。子供たちに読み書きを教えてくださいが普通の形です。雨が止むまででよろしいな。雨が止むまででいいな。の丁寧語です。ありがとうございます。あちらからお入りください。あちらから入ってください。入ってくださいの尊敬語です。はい、ご挨拶しましょう。先生、よろしくお願いします。ご挨拶のごは名詞についてその名詞を丁寧に表現する言い方です。他にもご様子という言葉が出てきましたね。さあ、それでは3回目。目標は1回目よりもよくわかる。日本語の字幕がありますので、しっかり見てくださいね。何か。これはどうも失礼。雨宿りをしていたもので。あら？私、あなた様に一度お目にかかりました。そうかな。拙者には覚えがないが。先日この近所でどこかお家を探していられるご様子で。ああ、あの時の。拙者は山田多門と申す。雨も小降りになってきた。これにてごめん。あ、山田様、お願いがございます。子供たちに読み書きを教えてやってくださいませんか？雨が止むまでで結構ですので。いや、それは困る。いや、拙者も教えたいのだ。しかし。わかった。手伝おう。雨の止むまででよろしいな。ありがとうございます。あちらからお入りください。はい、ご挨拶しましょう。先生、よろしくお願いします。はい、皆さんどうでしたでしょうか？もっとチャレンジしたい人はアフレコをしよう。字幕を何回も読んでアニメの真似をして発音を練習します。そしてこのアニメを探してみよう。昔の日本を知りたい人はぜひ見てください。さあ、それでは今日の日本語トレーニングは終わりです。それではまた皆さんにお会いできるのを楽しみにしています。新しい動画や同じレベルの動画も紹介してますので、ぜひ皆さん続けてみてくださいね。それでは皆さん、さようなら。